女性は加齢とともにプロゲステロンの量が減ります。プロゲステロンは月経の調整や妊娠の維持に働くとともに気道を広げる役割もあります。なので、プロゲステロンが少なくなると気道を広げる喉周辺の筋肉の働きが弱ることで絶交が落ち込み、いびきをかきやすくなるのです。頻繁にいびきをかくと脳への酸素供給量の低下、ひいては脳血管疾患にもつながることもあるので、加齢とともにいびきをかくようになった女性は注意が必要です。枕を15度から30度くらい高くして寝ると絶交が落ちにくくなるのでおすすめです。ただし、枕自体の高さは9センチ以内にしてください。9センチ以上高くすると脳へと続く椎骨動脈が引っ張られて脳血管に悪い影響が加わる可能性があるからです。